このカードってあのオーディションの多分前から決まってたと思うんですよね、はいはいはい、このあたりがその金本さんの先見の明っていうのはすごいなと思いましたね。金本さんに先見の明はないです。ないですか、うん、ないんだ。ないと思いますよ。えでもでも最強戦関連の人が全部揃ってますよ、ね、そうなんですよ、ね、アシスタント2人とあの最強位と最強位戦の申し子と、うん、ねえ本当に最強戦で活躍する4選手がビーストジャパネクストに指名されたなと。ものすごい爆発力のあるチームかもしれないですよね、うん、そうですね、うん、どうですか白鳥さん、はい、もう数ヶ月先には、はい、その戦いの火蓋がまた M リーグの火蓋が上がるわけですが、うんうんうん、そういった意味ではいやワクワクしますし、はい、特にあのその本当ビーストジャパネクストさんでいうと、うん、やっぱあのプロモーションビデオとかが僕やっぱすごいかっこいいなと思って、はいっいいねうん、あとなんかその打ち出すタイミングとか、はい、その載せるタイミングとか、Twitter 上とか SNS 上とかに載せるタイミングとかももう本当に完璧だなと思って。じゃあそのなんていうかメディアとかに関してのこう戦略みたいなのがかなり充実してるチームっていう感じですか。そうですよね、まあ、当然ねあのそういうチームなんで、はい、あの分かってはいたんですけど、こんなにやっぱ うまいのかとかタイミングとかもね、はい、やっぱ重要なんだなっていうのすごい勉強になりますけど。なるほど。でですねこの菅原は昨年これファイナルまで行ったんですよ。でファイナルのセカンドステージで負けたんですね、まあ、決勝までファイナルの決勝まであと一歩で負けるんですけど誰に負けたと思いますその時に。誰ですか。鈴木大輔です。前原雄大と鈴木大輔に敗れたんですね。めちゃくちゃな因縁じゃないですか。もうここに別にもう、ね、あの鈴木大輔さん入れてもいいんじゃないですか。そうなんかねそれをね見た知った時にねこうなんかものすごい因縁めいたものをねやっぱね感じますね。菅原はファイナル一歩手前で鈴木大輔に敗れてしまいました。その大輔と同じチームになったってことですからね。なんかすごい不思議なものを感じますね、うん、そうなんですよ。さあこちらがその菅原です、うん、白残しとかもやっぱいいですよね、親番ですけど、その目いっぱい全部あのパンパンに構えるわけじゃなくて、はい、一応ねあの現物っぽい、うん、一枚切れの白を現物っぽいというか安全牌らしき牌を残しているという感じですかね、うんはい、さあ篠原杉浦の手がじわじわと前進。ドラがパーソーか、うん、結構チーソーが、ね、キーになってますよね。そうですよね。チーソーはねもう一枚切れちゃったんですよね、はいはい、で表示合いなんでもう、内田さんから2枚見えと、うん、かなり厳しい受けになっているということですね。ここも白は使わずちょっとどうなんですか。単野がしっかりと見えそうですけどスピード的に間に合わないと思ってるんですか、それともこう持ち点がもうそうさせてるんですか。持ち点がそうさせてるっていうのもありますし、はい、めちゃくちゃいい判断だと僕は思いますけど、広げすぎてね、はい、相手の攻め食らった時に立ち往生しちゃうみたいな感じじゃないですか、うんうんうん、なんか手配の形的にこれ先手取れなそうじゃないですか、はい、なんか感覚的に分かります、うんうんうん、今一面つできたんですけど、はい、できたとしても、うん、あのやっぱ頼みの綱のチーソーが、まあ、2枚見えてるんですよね、はいはいはい、ってなるとかなり苦しいんですよ感知層って。今も酸素切りたいぐらいかもしれなかったですからね。そうです ねカンウーマン、カンチーマン、カンチー層が都合よく埋まったらちょっと行こうかなぐらいの、はい、うんうんうん、様子見のギリギリのラインといったところかもしれません ね一応広げはしましたけど、あの多分残した酸素っていうのが、うん、あの内田さんに対して一応一人には現物だったんですよね、はい、うん、だからちょっと全員に対しては一応チューン1枚と、うん、あと内田さんに対しては3層とチューン、まあ、一応2枚ある。あと3層がめちゃくちゃ伸びやすそうかなとかってもありますか。あそれも3層もあり、はい、うん、あるかもね。篠原さんとか杉浦さん見たらうわここで目いっぱいにした想像した伸びるかなみたいなちょっとありそう。さあ篠原もいいシャンテンですがやっぱりチーソーですね、うん、この曲のキーとなるのはチーソー。この杉浦もチーソー少し引っ張るかなと思いきや割合あっさりと手放していきました。カンリャンマンが残ってた時はちょっとね微妙だったじゃないですか。だってピンズの一色にしたっていいぐらいの、ね、はい、狙いだったんですけど、うん、そこでもう両面両面になったし、はい、おうわこれは嬉しすぎ。これはもうリーチだわ。これは文句なくリーチでしょう。ペンチーソーを引き入れた篠原、さあなんか意を決するように、うん、なんかこうしっかりと出牌を確認してるんですかね、うん、そうですね、間違いのないようにというか、うん、大舞台ですからね。しかもこの篠原がここに座れてるのはいわゆる近代麻雀の読者の皆様のね後押しがあってのこと、
その人たちの思いも背負っての戦い、一打一打こう丁寧に丁寧に確認してしながらの投牌です。さあスッチーピン十分ありそうだぞ。結構手に持たれてる。あ、持たれてますか。ね、1,2,3 でバニュー1枚もあったよね。はい、1,2,3,4,5 5、あ、今6、うん、ってことは2山、2山手に6ですか。手に6、あ、じゃあ1ですね。山でもあれ、ここも1人か。あ、でもスーピー危ないね。そうなると1,2,3,4,5,6、うん、え、でも、はい、チーソー引けただけで十分じゃないですか。なんかもう嬉しいですけどね、うん、嬉しい。これは逆にちょっと止められないですよね、うんうん、お、こっちの GP もね、わずかに出るか。あれ、まあ、こっちだけないかな。あ、受けた、 あっさりさようなら。結構余裕持って戦ってますね。さっきの親もね、割合シュッと追いましたし、ドラ重なりましたけど、ネックのチーソーはクリアできた。ただマンズ通ってない、三層通ってない。本当はもうやめたいぐらいかもしれない。いや、どうなんだ。ただ内田彩が中筋のローピンぐらいしかない。いってる。だったらいけと。だったらポンまでしますね、これ。しますね、はい、うん。イーマン打った次が危ない。サブローマンの振り手に引き直し危ないぞ。イーマン筋、これはちょっと今ね、はい、発射台の可能性が割とある。さすがわら。ん、じゃあ行っちゃうんすか、ローソーとか。いや、行けないでしょ。ローマンとか行っちゃうんすか。行けない行けない行けない。だってリャンマンも数万も、だって今数万現物になったし、リャンマンと数万2枚通るようになった。そう、でも中筋のローピンもあるんでね。リャンソ自体の強さは全然いってるやん。やる気でしょ。いってるやん。ポン、ポンやん、ポン、ポン、いってるやん。で、現物待ち、現物待ちだけど、ていうかでもね、これ強すぎる。やめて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 、それ 1,2,3 バニオ、あれ、ちょっとこれやばいんじゃない。これ打ったかもしれない。いや、打ったんじゃない。あ、3万か、3万が筋。なるほど、が筋。菅原さんに危なすぎるってことか。来てるからね、来すぎてる、うん、いくらなんでも来すぎてるよ。いや、いく、いや、ドラドラっぽいもんね、やっぱり。でもドラさんまで、ドラさんまである。あ、またおかしくないですね。あの、決め手になるやつじゃんで、1500とかじゃ絶対来ないんで、はい、トップ目でね。いや、だとしてよ、いくら親だとしても、だとしてね、うん、こんなにいける？いけない。確かにドラドラドラさんある。いや、よく押したね。まあ、例えば8000点打ったとてまだね、はい、うん、いや、打ったとてなんですけど、うん、まあ、じっとしてればいいだけの話だからね。そうですよね、うん、2着抜けですからね。トップ取りならなんか全然、でもこれ上がっちゃえば、うん、もう決まりみたいな感覚で押してるんじゃないですか。かもしれない。ていうか、そうなんでしょうね、うんうん、だからまだこのまま降りてて決まんないって思ってるっていうことかもしれないですね、うん、菅原は。悪くないと思います。いや、いいじゃないですか。すごいな、はい、ビーストですから。すごいすごいすごい、本当に。これ何枚ありますか、ところで。リャン運送は、リャン運送は 1,2,3。 うわー、テンパちゃったよ。これいっちゃうよな。これどっちも当たりだ。どっちも当たり。リャン走とチーピン、リャン走5番いっちゃうよね。高い方か。5800は6100。いや、見事な上がりですよ、菅原。タンヤオドラドラ5800、1本場6100。この上がりはかなり一石引き寄せた感じはありますね。そうですね。